はい、こんにちは、ストロンです。どうですか、もう何も説明いりませんよね。ロケットストーブです。正真正銘のロケットストーブ。私がね、今まで作ってきたなんちゃってロケットストーブではありません。これぞロケットストーブっていう感じのロケットストーブですよね。実はですね、これ私のものではありません、購入したのでもなければもらったものでもありません、これ実はですね、兄のものなんです。ガレージの端っこにね、ずっとあるなとは思ってたんですよ。でもね、なんかね、全然使ってる風ではなかったんですよね。なので昨夜ね、ちょっと兄の家に行く用事がありましたのでね、ちょっと聞いてみたんですよ。ガレージの隅っこにロケットストーブあるよねと、使ってないのとちょっと貸してほしいんだけれどもとね、使っていようが使ってなかろうがね、借りて帰る予定だったんですけれどもね、そんな感じで聞いてみたら、ああいいよ、ずっと使っててもいいよみたいな感じでね、簡単にね、持って帰ることを許していただきました。あっちこっちね、錆びてるじゃないですか。かなり使ったものかなと思ってたんですけども、実はですね、一度しか使ってないらしいんですね。もともとですね、器用な人でね、何でも作る兄なんですけれども、ロケットストーブを作るのが目的じゃなかったそうなんですね。実は塩を作りたいと、綺麗な海水を持ってきて、その海水からね、塩を作りたいと、その時にグツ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 ね、かなりね、長い時間煮込むわけじゃないですか。そうするとガスや電気を使うのはね、ちょっともったいないということで、じゃあね、薪を燃やして塩を作ろうというふうな考えに至ったそうなんです。兄はね、溶接のプロなんですね。会社の仕事やね、それからですね、いろいろ仕事をね、受け負ってバイクのカスタムなんかもしてるんですけれども、溶接の技術って必ずバイクのカスタムなんかだと必要じゃないですか。なのでその技術を生かしてですね、会社にあるね、廃材の中から適当なものを選んで片手間で作ったのがこのロケットストーブなんだそうです。片手間ですよ、すごくないです。しかもね、塩を作るためだけにね、ロケットストーブを作っちゃうというね。ガレージの端っこの方でね、しかも壁のないところにね、ちょっと転がされていたんでね、かなり汚れてるみたいなんですけれどもね、ちょっと軽くね、どんな状態なのかね、見ていきたいと思います。こちらね、五徳部分、ちょっとね、五徳が低いかなってね、兄も言ってましたけれどもね、ちょっとだけね、なんか低いような気がしますよね。でもね、専用の材料を用意して作ったわけじゃなくて、廃材をね、持ってきて、こういうとこもね、ちゃんとこう切り欠きを作って、で溶接して磨いてみたいなこと言ってましたね。なのでちょうどね、五徳の高さとしてはやっぱりここの角パイプのね、面積と同じものがこの横方向にね、確保できていれば排気のね、通り道を妨げないので、ここにね、ドーンと鍋とかね、クッカーとか置いた時にも、ここから上がってきた排気がそのままね、ストレートに抜けていくような面積が確保されていればいいと思うので、欲を言えばあと10ミリぐらいあるのがいいのかななんて思いますけれどもね。これでもね、まあ十分面積としては確保できているんじゃないかと思いますね。ちょっとね、蜘蛛の巣があったりするのでね、この辺掃除していきたいと思います。でね、前回ね、塩を作る時にこう薪をね、放り込んだんですけれども、その薪がですね、湿ってたか何かでね、全然うまく燃えなかったそうなんですよね。おお、この辺もね、しっかりしてるじゃないですか。見てくださいよ、これプロが作るとこうなんですね。片手間で作ってこの精度。なんだこれは、なんか入ってますね。あー、なるほどね、多分ここをこう開けて中からね、炭とか灰をこうかき出すためのね、ものなんでしょうね。中がね、ちょっとうまく映せませんけどね、中もちょっとクモの巣がいっぱいあるみたいなんでね、掃除したいと思います。こうやると見えますかね、中。ロストルもね、しっかりしたものを作って杖つけてありますね。この辺さすがですね、上からだと結構見やすいかな。おー、すごい、クモの巣だらけですね。ちょっとじゃあ掃除していきましょうかね。軽くね、サビを落として軽く CRC 吹きつけてみました。まあ、CRC 吹きつけてもね、これからちょっと薪を燃やしてみようと思ってるのであまり意味はないんですけどね。まあ見た感じ、さっきよりはね、ちょっと黒っぽくなったかなっていう感じしますよね。
って兄はねあんまりくすぶってよく燃えなかったって言ってましたけど、それでもねこの辺り結構錆びてるんでそこそこねよく燃えてるんじゃないかと思うんですよね。でくすぶった原因が何かはあまりよく分かりません。このロケットストーブも兄が設計したっていうわけじゃなくて、これね作ったのがねかなり前らしいんですよね。もう 5,6 年以上前になるかなっていうふうに言ってました。日本ではねまだロケットストーブなんてね、言ってなかった頃、海外のサイトでねロケットストーブってね自作派の人がねいろいろ作っていたのを見て、それを真似してね作ったんだそうです。ですからね形なんかもねそれらの成功例を真似して作っていると思うので、うまく燃えないわけがないとは思うんですよね。もうこの形ってやっぱりよくねロケットストーブの写真や動画でね見かけるじゃないですか。なので普通に燃えてくれるんじゃないかなと思っています。日本でもねヤフオクとかメルカリでたまにね出品されてる方も見ますけれども、こんなに大きくなくてねもっとコンパクトなねこの煙突がもっと低いタイプのものが多いと思うんですよね。ですけれどもここねもう煙突もね結構長いですし、それなりのね大きさがありますからね、結構いい感じで燃えるんじゃないかと勝手に思ってるんですけどね。ということで、薪もねちょっとね2種類ほど使ってみようかなと思います。こっちがねいつも私が使っている薪ですよね。よく乾燥しています。こんな感じでね、真ん中の方ヤニが溜まってますよね。これほんとよく燃えるんです。このタイプとこちらね、ちょっと前に動画を上げましたけれども、神社でね参道の木を伐採した時のその枝をね、程よい感じの太さの枝だけね持って帰って30センチに切り揃えた薪なんですけれども、伐採してから月日が経っていません。なのでねあまり乾いてないかもしれないんですけれども、ロケットストーブだとそこそこ燃えてくれるんじゃないかと思うので、持って帰った中でも結構細めのねこんな感じのね細い薪、これもねちょっと燃やしてみたいと思います。いくらロケットストーブだと言ってもね、ズドンと放り込んだだけでは燃えにくいと思うので、4等分ぐらいに軽く割ってから燃やしてみたいと思います。硬いな。神社でもらってきた薪はこんな感じなんでね、このまま行こうかなと思います。結構細いですからね。さてこれからね火をつけたいと思うんですけれども、どうやってつけるのがいいんですかね。よくわからないので、いつものようにね段ボールをまず丸めてこういう感じで、でこの中に読まない漫画を入れて、そこに火をつけて上に薪を投入するというね、いつものスタイルでやってみたいと思います。これねよく燃えるんですけど、この段ボールがね灰になってね空気穴を塞ぐんじゃないかってね、そういうのはちょっと心配なんですよね。細い薪を作ってないのでね、今回もちょっと割り箸の力を借りたいと思います。あれ消えたか。黙々なんですけど大丈夫ですかね。何も見えないですけど、なんか燃えてるっぽい音は聞こえてきますね。あ、最初はここを開けておいて、でここを塞いで、そうするとこっちに煙は出てこないんですね。ここから空気を吸い込んで向こうに燃えるっていうね。これで最初はいいのかな。ここを開けると下から空気が入っちゃうので炎がこっちに出てくるんですね。でここを閉めると、ここから空気を吸い込むので炎がね向こうへ流れていく、そんな感じですね。である程度火がついたら下を開けてここを塞ぐっていう感じでいいんだと思います。もうちょいガーッと燃えてほしいですよね。お、なんか来ましたよ。何が来たんだ。なんかいい感じで燃えてますけど、何がどういう風に来たのか私もよく分かってません。ち
ょっと薪を投入しますよ。どんどん入れちゃっていいんですかね。神社の薪も入れてますね。今こんな感じです。薪結構ぎゅうぎゅう詰め、そのうち火がつくと思います。こっち側は閉めた状態ですね。こっちからはどんどん空気が入っていくのでいいのかなと思ってるんですけど、薪を投入すると煙もくもくの状態になっちゃったので、ちょっとここを開けてみようかなと思います。煙突が長いし空気のね通りがねしっかりしているので、薪をねぎゅうぎゅうに入れても火がねつくのが早いみたいですね。今ねこの泡吹いてますけどね、これいかに湿ってるかってよくわかりますよね。こんな感じでゴーって言いながら燃えてます。煙突の先端はどういう風になっているのかと言いますと、こんな感じ。当然ですけれども煙は一切出てないですね。透明な炎です。今ですね乾燥していない薪を何本か入れてます。さすがにねなかなか火がつきにくいみたいですね。こんな薪でもね燃えるっていうことはさすがロケットストーブっていうところでしょうね。今燃えている薪を1本取り出していますけど、こんな感じです。湿気てるやつはねなんか全然燃えてないですね。乾燥してるやつはこんな感じですね。まあ外に出すとこんな感じなんですけど、これをね中に入れると空気がねたくさん送り込まれるのでゴーッと燃えてますね。こういう風にねこう斜めに薪を投入するタイプのロケットストーブっていうのは、先端がね燃えてどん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 薪がねこう勝手に沈んでいくから薪をいじらなくていいっていうね、そういう特徴があるというふうに言われてるんですけれども、実際はねこう薪こう重ねて入れてるじゃないですか。そうすると先端だけが燃えてね、燃え残った薪がねこう手前に残るっていうのがほとんどだと思います。なのでこうしてね奥の方へ奥の方へ常に押し込んであげながら、どこからか空気がうまく入っていくようにね薪をコントロールしてあげるのがいいんじゃないかと思いますね。こう短くなったやつもね途中にやっぱり引っかかって残ってるんですよね。で最悪こういうのは煙突の方からね放り込んであげるとかね、そういう手もありじゃないかと思います。こうやってねこうゴソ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 薪をいじってると灰がねロストルから下にこうちゃんと落ちてくれるので、より燃えやすくなるっていうメリットもあるんじゃないかと思いますね。薪はねもう結構少なくなってます。でも炎はねあまり衰えることなくねしっかりと燃えてますね。はい、ほとんどね燃えちゃいましたよ。結構な薪突っ込んでましたけどね、豪快な炎でやっと全て燃え尽きて、もう炎がねほとんど出てない状態ですね。それじゃねせっかくこういうものもね作ってくれてますんで、どれくらい灰が落ちてるのかちょっと書き出してみたいと思います。お、結構な量灰が落ちてますよ。まだね中に、いくらかね置き火が残っているので、あれが全部ね燃え尽きたらこのあと半分くらいですかね、灰が出てくるんじゃないかと思います。やっぱり本格的に作ったロケットストーブって結構ね便利ですね。はい、ということで、今日はですね兄が作ったロケットストーブを借りてきましたという動画でした。片手まで作ったとか言いながらね結構本格的なロケットストーブじゃないかと思います。各パイプでね結構分厚いから煙突もねなかなか冷めにくい、なので上昇気流がね、絶えず起こってうまくね燃えてくれるっていうことじゃないかと思います。皆さんもねぜひ作ってみてはいかがでしょうか。私は溶接できないので無理です。それではねまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。